はい、こんにちは、石原スポーツです。皆さんお元気ですか？今日はですね、こちらですね、前もお見せしたZ いのちさんの発注したオーダーグラブですね。4月に取りに来られるので、それまでにぼちぼちね鳴らしてくださいということなんですが、そちらの方ですね、今日は中間報告したいと思いますね。どうぞ。はい、じゃあ Z いのちさんのご希望をもう一度確認していきますね。最初に柔らかくて腰のある、これ難しいところですが、腰をしっかり残したいので、まだちょっとね、徐々に柔らかくということで、そんなに、柔らかくはしてません。腰はしっかりありますね。はい。それからポケットはワイドヒンジですから、これを生かした板状のポケット、まあ、いわゆる当て取りをしたいというふうなご希望ですよね。ですので、ウェブ下から薬指の下にかけて、これ広くポケットを作ってますね。はい。それからその中でもウェブ下ポケット深めということなんで、ここもね徐々に作ってますけど、また今日見てもらってね、メールでもいただけたらというふうに思ってますね。 Z いのちさんお願いしますね。それから閉じはですね、中指薬指の間ぐらいに親指が来るようにということで、こんな感じですよ。こんな感じですよ。見えますか？はい。現状はここまで進んでいるというふうな格好ですね。はい。公式ボールだとちょうどいい加減になってきたんですが、軟式で使われるということなので、この軟式ボールちょっとまだ弾みましたね。まあ、いい感じになってきましたけどね。はい。まあ、ですので、あとはですね、私の仕事としては、まめにですね、こう広めにポケットを玉なじみが良くなるようにですね、叩いていくというふうな作業になりますね。で、この土手のところですね、これを柔らかくしてしまうと、せっかく広いポケットが生きてこないので、ここはですね、腰を残して硬いままでというふうな調整になりますね。まあ、ですので、親指小指の付け根が若干、まあ、しなやかに使えればというふうに思ってますね。はい、どうでしたか？Z いのちさん、またね、メールくださいね。加減のいいところで、やめますんでね。はい。それでは、Z のオーダーグラブ、鳴らしの動画でした。さよなら。